釧路川源流際を岡天望台から見た、釧路湿原を蛇行する釧路川真周大橋にある、釧路川の河川標識釧路川は、北海道東部を流れ太平洋に注ぐ一級河川。釧路川水系の本流である。下流部の両岸には、日本最大の湿原である、釧路湿原を形成している。北海道川上郡手鹿賀町の屈舎路湖に源を、発し、 手鹿賀町や渋谷町の市街地を南へ流れ、日本最大の湿原である、釧路湿原の中に入る。釧路郡釧路町の岩ほぼ地点からは、人口河川である、新釧路川となり、釧路市釧路港の東港区と西港区の間から太平洋に注ぐ。高低差が少ないため一級河川には珍しく、釧路川本流にはダムが設置されていない。下記には、 全国からカヌーの愛好者が川下りのために訪れる。カヌーポイントはいくつかあるが、西岡付近の出現地帯、道路付近、屈車路湖川の源流部分などがある。2010年、釧路出現の自然再生事業の一環として、直線になっていた茅沼地域の釧路川を約30年ぶりに蛇口に戻した。釧路川川口の釧路港中央布島から、 串路町木場の水面貯木場まで木材をイカダによって運搬する光景が風物詩となっていたが水面貯木場の老朽化により2014年度で廃止となった。アイヌ語の薬に由来する。水源の屈舎ロコはアイヌ語で薬津と呼ばれるため、そこから流出する河川を意味するという説や、上流に温泉が数多いところから、その流出水を入れる川であるとする説がある。 また、釧路川に、西別、根室、シャリ、小清水、ビホロ島へ行ける幹線通路があったところから、くしという別説もある。1970年代の魚類調査では、砂やつめ、川やつめ、酒、カラフトマス、サクラマス、ヤマメ、マスノスケ、伊藤、アメマス、エゾイワナ、シシャモ、ワカサギ、チカ、キュウリウオ、ウグイ、エゾウグイ、コイ、フナ、 福土城、茨富与、糸与、浮き彫り、著陰陰、花梶か、沼賀れが、本流に、支流には他に、にじますと、江戸富与も見られた。串路川は、串路港に大量の土砂を運び込み、たびたび洪水も起こしていたため、1931年に岩ほぼ釧水門から分水路を開作し、これを新串路川とした。 1967年に旧河川の指定を受けた細分水路を右側と認定したため、北海道開発局が管理することとなった分水路を釧路川とし、引き続き北海道の管理下に置かれたかつての下流部を旧釧路川とする名称変更を行った。しかし、釧路市民は慣れ親しんだ釧路川に旧の落印を押されることに不満を抱き、長年にわたって、 名称復帰を訴え、その結果2001年4月5日に国土交通大臣の告示により、それぞれ新釧路川、釧路川の名称に戻された。三木川は引き続き新釧路川である。新釧路川の河口にある日本製止釧路工場で製紙プラント用の工業用水として利水される。太地内は流路中の故障。ありがとうございます。